にちは、桃だもん。今日もお肉を楽しく勉強していくからよろしくな。今回はいよいよお肉の基礎中編。牛肉の腕とバラの部位を解説していくもん。まずは簡単に前回のおさらいをするもん。牛肉を大きく分けると、頭から取れる部位、背中側にあるロースの部位、腕の部位、バラの部位、桃の部位に分かれるもん。これらの部位はさらに食べやすく細かくパーツ分けされ、それぞれの部位に名前が付けられて売られているんだもん。前回は頭とロースとヒレを紹介したよね。今回は新しく腕とバラについて説明していくもん。四つ足の動物である牛は頭に近い方が腕、お尻に近い方が桃と呼ばれているもん。腕と桃の部位は割とお肉の特徴が似ていて、大雑把に言うとどちらもよく運動する部位だから、あまり動かない背中側のロース部分に比べて筋肉質で赤みが多いという特徴があるもん。牛の頭はとても重いから、桃に比べると腕の方がやや筋肉質で少し締まった印象だもん。肉肉肉肉。そんな腕の部分はだいたい1頭から10キロ前後取ることができるもん。そこからさらにミスジ、上ミスジ、クリミ、唐辛子、瓦、二の腕に分かれるもん。代表的な部位はミスジで、お肉に一番綺麗なサシが入り、腕から取れる希少部位として人気だもん。お肉を食べられるように加工をした時に大きな筋が3本入っていることから、この名前で呼ばれるようになったもん。上ミスジはそのミスジの上についている平べったいお肉で、脂が少なく柔らかい赤身肉なのが特徴。タンパク質が豊富でヘルシーな部位。あまり焼きすぎると硬くなるので、程よい焼き加減で食べると美味しく食べられるもん。クリミはまさに見た目が大きな栗のような形をしている部位だもん。お肉を加工するときは中心よりやや下の部分に大きな筋があるので、それを外して2つに加工をして食べるもん。高タンパクで程よい食感が楽しめる部位だもん。唐辛子は関西ではトンビという名前で流通しているもん。この部位も見た目が唐辛子のような円錐型をしていることから、この名前がついたんだもん。お肉の加工をするときは真ん中に大きな筋が入っているから注意だもん。食べると程よい硬さの弾力が楽しめ、さっぱりしていて美味だもん。瓦は五三角とも呼ばれているので、こっちの名前で聞いたことがある人も割と多いかもしれないもん。見た目は小さい三角形でやや厚みがあり、まさに瓦のようだもん。サシがきれいに入っているけど、食べると見た目より硬いから薄くスライスして食べることをおすすめするんだもん。二の腕は別名杓子などとも呼ばれているもん。前足のすねの上の部分にあたりよく動く部分なので、筋や筋膜が多く、肉もキメが粗くて硬いのが特徴なんだもん。ただ煮込み料理には向いていて、ゼラチン質が多く上質なお肉のエキスを味わうにはうってつけの部位なんだもん。肉肉肉肉。続いてここからは牛肉のバラの部位を解説していくもん。ロースが背中を表すのと対照的に、バラはお腹を表す名詞だもん。大きく分けて頭側にある部位を前バラ、ロースの下あたりにある部分を共バラと呼んでいるんだもん。共バラはさらに2つに分けることができ、ヒレに近いお腹の内側を中バラ、より足元に近い部分を外バラと呼んでいるもん。前バラは別名肩バラとも呼ばれているもん。肩ロースの下側に位置する胸の筋肉で、肉質の異なる部位が組み合わさっており、脂肪と赤身が層になっているのが特徴だもん。前バラは大きく分けて三角バラとブリスケという2つの部位に分けられるもん。まず三角バラは前バラの内側、胸の肋骨周りを三角形に切り取った部位で、美しいサシの入る希少部位だもん。脂の濃厚な旨味と強い風味が味わえて、焼肉屋さんでは上級カルビとして提供されることが多いもん。ブリスケは三角バラの下側にあたる胸の筋肉部分だもん。肉質は三角バラに比べてやや固めだけど、濃厚な甘みと強い風味が味わえるもん。先端側は焼肉用、お尻側は脂が多いので薄くスライスして炒め物にするのがおすすめだもん。お肉を取り扱う場所によっては前バラの部位を全て一括りにしてブリスケといった呼び方をすることもあるので、混乱しないように注意だもん。続いて中バラを紹介していくもん。中バラは共バラを上下に分けると上側の部位になるんだもん。ここからさらにショートリブ、リブフィンガー、ヘッドバラ、貝のみに分割することができるもん。中バラのうち
あばら骨に隣接している部位がショートリブ。骨を外した後に残るお肉の凹凸部分はバラ山と呼ばれ、それを切り取って残った平らなプレート状の部分がショートリブなんだもん。油が多めだけど濃厚なコクやうまみがあるので、カレーや炒め物、煮物に向いているもん。ちなみにショートリブから取り外されたバラ山の部分がリブフィンガーなんだもん。油が多く骨周り特有の濃厚なコクとうまみが特徴だもん。焼肉屋さんでは中落ちカルビとして提供されることが多いもん。次はヘッドバラを説明するもん。中バラのうち三角バラにつながっている筋肉で、ショートリブの前側2つ目の肋骨があった場所から切り取った部位だもん。肉質も三角バラに近く、霜降りが入りやすく柔らかく濃厚な味わいが特徴なんだもん。焼肉屋さんでは上級カルビとして提供されることが多いもん。最後はカイの実を紹介していくもん。カイの実は中バラの後ろ側部分でヒレに近い位置にあるお肉なんだもん。赤身肉とバラ肉両方のバランスがいいとこ取りで味わえる人気の部位だもん。焼肉用として人気の高い部位だけど、最近は貝の実を厚切りにカットしてステーキ用に加工しているメニューを見かけるようになったもん。高級感はあるけどコスパがいい部位としておすすめだもん。最後に外バラを解説していくもん。外バラは友バラを上下に分けると下側の部位になるんだもん。そしてここからさらにショートプレート、フランク、インサイドスカートに分けることができるんだもん。ショートプレートは外バラの前方部なんだもん。ショートリブよりも赤身と脂のバランスがいい感じで肉厚なのが特徴だもん。脂のうまみが濃厚な部位なので、厚く切っても薄く切っても脂の甘みが生きて美味しいんだもん。フランクは外バラの後方部で貝の実の下側、ももの近くに位置する部位なんだもん。少量しか取れない希少部位で笹の葉っぱのように見えるのでささみとも呼ばれているもん。赤身肉ながら油を適度に含んでおり、さっぱりとして食べやすいお肉なんだもん。インサイドスカートは外バラの内側に位置する横隔膜、ハラミの近くにある部位なんだもん。肉質もハラミに近く柔らかくて脂の甘みとコクを味わえるんだもん。バラ肉の一部なのでハラミではなくカルビとして売られることが多いもん。もし見かけたら食べてみて損のないお肉だもん。肉肉肉肉。じゃあ最後に今日学んだ部位を簡単におさらいするもん。頭を支える腕の部位から取れるのがミスジ、上ミスジ、クリミ、唐辛子、瓦、二の腕の6つだもん。腕の部位の中で特に美しいサシの入るミスジは人気があるので絶対に覚えてくれよな。バラは牛のお腹を表す呼び名で、頭側に近い前バラ、ロース側に近い中バラとその下側にある外バラに分かれるんだもん。前バラは三角バラとブリスケ、中バラはショートリブ、リブフィンガー、ヘッドバラ、貝の実、外バラはショートプレート、フランク、インサイドスカートにそれぞれ分割されるもん。希少部位として人気の三角バラは焼肉屋さんの上級カルビ、骨がついたままの三角バラは骨付きカルビとしても提供されることがあるとても需要の多い部位だもん。どれも美味しいお肉だよね。今回のお肉解説はここまで。また次回も楽しく勉強していくもん。バイバイだもん。